ビデオカメラのデータ復旧を行いました。茨城県のお客様からのお依頼です。対象のビデオカメラはパナソニック AGDVX200、 撮影済みの SD カードをパソコンで確認したら1ファイルだけおかしくなっていた。 MP4 であるはずの拡張子が MDT になっていて再生することができないという状況です。データ復旧処理を行い、必要な動画データの復元に成功しました。